フィリピンに戻ります。今日は16日木曜日。2週間ぶり。人はどうですかね。人はいますかね。いや、人からね、誰もない。入国審査終わりました。中入っていただくと、中もガラガラです。人いません。今からマニラ、フィリピンに向けて出発していきます。飛行機に乗り込んでいきます。楽しみです。順調です。イミグレそうですね。イミグレっていうのを取って終わりです。ワクチン確認から入国手続きまで約、3分以内に全部手続き終わりました。人数も少なかったのですぐ、外に出ることができて、向かいにも受け取って、向かってきます。ビールがワクチンじゃなくて。メロメロ。空港で岡田の車に帰ってきてもらいました。今から、近くに行った乗ってもらいます。よいしょ、帰ってきた。あいい感じやな。久しぶり。いい感じです。いい感じ、ありがとうございます。疲れた。今から遊びに行きます。はい。
こちらの方とお付き合いしたりしたことはこれ多分窓からこう覗いたりしますけど、やってるなって。日本人の方で結構アプローチされる。はい、今回は、コシコさんとの対談の後編をお送りしたいと思います。そして、コシコさんとはですね、宇部さんのセカンドチャンネルの滑らない話にも出演されておりますので、ぜひそちらの方も見にしてみてください。その動画の方にリンクを貼っておきます。それでは行ってみましょう。こちらの方とお付き合いしたりしたことはあります。フィリピンの方です。はい。聞いておきたいですよね。日本人とは違う。はい。ただ、その人日本好きだったので、かなり、日本食レストランに行ったりとか、日本人とも仲良くしたりとか、日本に旅行とかも結構、海外行ってた人だったので、ちょっと常識的なことを少ししてる。そうですね、そこまでのこうみたいな。はい。すごく豆っているじゃないですか。フィリピンの男性ね、女性に対してこう。そういうところあります。そうでもなかったですね。かなり人によるのと、文化圏によると思うんですね。その彼が中華系のフィリピンの人だったので、もう結構、でもお母さんたち強いので、中華系の。ものすごい強いの。フィリピンのね、お母さん強いですけど、中華系のお母さんすごい強いので、結構こう、しっかり目に鍛えられてる。女性ちゃんとしなさいみたいな。ただ、その場面に、めっちゃこまめに連絡するとか、あとは、ちょっと男性とね、友達なんですけど、男性といて、すごいなんか、ジェラシー燃やしてくるとか、そんなになかったです。それお友達とかと聞きます。そういう男性がお付き合いして。結構な感じで、ジェラシー。なんか、それ聞いたらですね、周りはそこまでなかったです。そういう話は人づてには聞くんですけど、割と周りの
穏やか系の、はい、カップルが多かったです。はい、逆に向こうの人は物足りないとかなんないですか。例えばフィリピンの人だと、はい、もうしょっちゅう連絡して、今何してるか写真撮ってね、はい、そんなことをしょね、はい、方が多いんですよ。日本人はまずしないじゃないですか。そこまでしない。携帯見せてることもないないですよね。なんで君はしないんだよみたいなこと言われてるんですか。いや、それはなかったですね。でも見てると、その彼のお友達とかも見てると、みんなそういうのしてなさそうな感じそういうことです。だと思います。はい。結構そういうので違うんだなと思いました。その文化圏で。結構 YouTube とかでも聞くんですよ。国際カップルとかね、フィリピン人、日本人のカップルで、電話かかってくるとか、怒られる、殺されるとか。大輔さん。あー、すごい。ジョギングしながらそういう話ってすごい。ジム中も。そのままジム行って、ジムでやって帰ってくるまでずっとやって。すごいです。さすがです。まあ、2年のプランを埋めるために。なるほど。それが大事だね。ちなみにお別れしちゃった理由っていうのはお別れしちゃった理由。そうですね。まあ、ちょっと、なんていうんでしょう、ピンクとかも結構多くなってきて、ちょっとね、喧嘩するのも、この先の時点で。日本で男性と日本で女性喧嘩する内容って大体どんなそうですね。変わりない変わりないことですね。もう思い返したら、なんでみたいな。それも日本人同士でも同じだと思います。はい、そこは。そんなになんか、こうだからこうとか、っていう感じで。はい。そういうことだとしてくるってわけでもない。はい、そんなに、はい、結構自分の生活も楽しんでた人だったので。浮気はしない。そうだね、全然ない人ですよね。はい。そこは全然。フィリピンの方もね、そうしたらすごい次に行かないといけねない。すごい忙しいんだ。それはやばかったですね。まあ、居心地いいフィリピンって男性の女性に対して世界が違う。意味合いが。女性的にはどういうところがフィリピンとして居心地がいい？そうですね。スペインは、女性の、職場とか進出率結構高いっていうのがあって、仕事してるって当たり前だし、管理職についてる女性も結構多いですし、そのチャンスもあるっていうのもあると思います。あとは、単純に私が思考が、そうですね、私、アプリがもともとあるんですけど、こう湿度が高いと、すごく虫になるんです。もともと北海道出身なんですけれども、海水がやっぱり一番しんどいので、そうなんですよ。暑くて、疲れる時ももちろんあるんですけど、皆さんが皆さん、時以前の方が会うっていうわけじゃないんですけど、すごく楽だし、良くなりました。はい、症状が。それは大きいですね。僕逆に湿気は本当ダメなんです。今最悪。それ最悪の感じ。そうなんですね。
し、はい。指名しますし、よっぽど気に入った人がいれば。女性の場合って指名しなくてもいいんですか？気休みですし、男性の人も普通になんか、気休み、飲みたいみたいな、ちょっと説明してない人もいますね。はい。まあ、してあげて。まだというか、お店的にはね。はい。よく行かれる？よく行ってますね。なんか、女性同士でカラオケとして使う時もあるんですよ。女性同士で行かれる？そうです、そうです。ちょっと飲んで、おっさんに連れてかれるとかね。じゃないですね。はい。行ったとしても、まあ、女性同士でつい女性つけないで、もう申し訳ないですけど、カラオケボックスみたいに使ったりとか。もう、はいそうです。そうです。で、もしくは、会社の人と一緒に、でもそれもなんか、なんていうの、会社の帰りに、カラオケに行くテンションで、変な感じで。ファミリーカラオケあるんですけど、裸になっちゃう男性って結構いるんですよ。そうですか。そんな方が。そう。一人が、ちょうどどこに行く店歌ってるところ、向かい側がガラス張りの上、そこでも裸に。ガラス張りなのに。こんな感じでいるんですけど、もう一人は、歌いながら、一枚ずつ脱いでる。しまいないなら、村上のこう、女性がするから。ゲイじゃないですか。安心してくださいね。結構すごいな、そういう状況。心理は何なんでしょうか。施設によると、そのあまりにも抑圧された状況が会社の中にあって、それをもうこう脱ぐということで発散する。何かしらに重圧をこう感じて、あれからもう書いてもちろん。要は日本のこっちに来ない上司がいるんですね。で、
あれしろこれしろよ。はい。で、それをフィリピン人に指示。はい。フィリピン人と家でね、自分で飲んでね。繰り返してると、こっちの上司が来たので、そんなわけないから、お前のやり方がおかしい。もっと厳しくやれ。そこで合計はお前来てやってみろ。ということ。家で自分で飲んで、ちょっと飲みすぎた。間でこうプレッシャーもありつつ、指示もありつつ、日本人同士でこっちの文化を分かってほしいけど、こっちの文化を分かってくれない。それに合わせて、そこまではいいんですけど、せめてパンツまでにして、確かに、そこから先をお願いします。はい、本当に。せめて、パンツまででお願いします。こういうね、やっぱりリラストがいいですから。トイレ行こうと思ったら、あーってなったらね、ちょっとシャレになって。もうこれやっぱりね、国を代表して。日本人のために。そうですよ。はい。日本人の方で結構アプローチされたり。いや、まあちょっと考えたかいけど。まあ、ネットではならないですけれども、いらっしゃいます。そうなんでしょうね。まあ、ビジネスパートナーを募集するの。はい。ね、普通になんか意外風な。よく考えたら自分だけでやる必要ないなと思って。どっかのエリアで、まあだから具体的に整骨院立ち上げて、2、3年以内に売り抜ける。モデルを一緒にやる人。まあ、よくない。僕すごいいいと思った。ずーっと面倒見るわけじゃない。プロジェクトベースでやるからね。だってもう分かっちゅうやん。どのエリアとか、何かの量は。だからそこのエリアに該当しそうな人を探して、一緒に立ち上げる。めっちゃいいな。なんかずっと続けようと思う気、なんか、いや、厳しいなとか思うけど、売り抜けるってのが、別に全然いけることって思ったよ。いや、四国とかにはそういうカフェあると思うんですよ。四国以外の日本全国いっぱいある。それを儲かってやっていこう。だから自分の中で募集するわ。そうやってくれる人。今日はなんか夜にあれだよね。そうです。はい。妹とで、ゆうたがね、お菓子会には落ちたんで、聞いた。あ、言ってたっけ？そうそう、落ちたって連絡来て、落ちた。そうみたいですね。このぐらいかなんかあるからね。5点足りんっていうのは一応ね、5問足りんって5問はもう2問とかやったら確率的には不適切問題っていう正解か正解じゃないかちょっと微妙なっていうのを客観的に何人かの人が言ったら問題が消える場合がある。問題自体がなくなる。そしたら可能性としては繰り上げ合格が5とかそんなにはさすがに無理やね。
ユータは、コーチへは行ってくれるみたい。はい。必要な準備があったら、準備しておく。僕は3月の3日ぐらいまではあんまり、4月の3日ぐらいまであんまり空気が良くないけど、そこまでは動か調べるだけでも。でもそこからは動く。徐々に4、5、6に向けて、運が良くなってくる。なので、ちょっと何か必要なものがありそうだなと思ったら、準備してほしいと思います。これが必要なんじゃないかっていうのがあったら言ってほしいの。面白い話聞いてね、僕の患者さんから、その彼女のお兄さんが、アメリカかな、カナダの大学、トロント大学で言語学の教授をしてるらしい。はい。どういう経緯でそこに行ったんですか、きっかけは最初は留学やったらしいけど、大学も転々としたけど、おはようございます。大学も転々としたんだけど、はい、ある一つの大学、一番大学に行ったところで気候が良くて、アトピーが全然ね、いいなっていう。そういうところですよね。アトピーがね、そう、体で。俺。で、次のとこトラント。すごいハマって。ここだね。住みやすいですので、結局そこで、その大学に就職して、教授になってっていう。だから、僕がフィリピン来て、気候が落ちると、足がほら、サンフィエルとかさ、足が痛いといいわけなんだけど、そういう、本当に生理的な反応で行ったときに、こっちがいいっていうので、そう自分が住むとしたっていうのを選ぶ人がいるんだなっていう意味なんですね。やっぱ人間で生理的に感じるんやろね。ここにいたら僕は痛くもない、辛くもない、なんか気持ちがいい。気候があるでしょうね。あるやろね。いや、それでそんな風にいる人がいるんだと思ったら、なんか、これは僕も可能性はあるよなと思って。それはどこっても、あんまり寒かったですね、もうね。寒かった。寒いとか嫌ですけどね。寒いのは嫌だった。暑いのはどうだ。フィリピンはどうだ。フィリピンはいいですよ。暖かい。生理的になんか体が楽な感じだね。フィリピンは大体体楽よ、やっぱり。朝から動きやすいよね。あったかい。ずーっとあったかいね。変に縮こまるって言ったら、レストランの中でやたらめったら寒いだけよね。英語を聞きすぎて。
ウェブページ作成とか、ビジネスのことの話より、エデュケーションに近い、僕、フィリピンの僕は介護学実習をやっていてっていう方が、相手の反応がほとんどにおいて、いいね。やっぱユニークですよね。ユニークっていうのもあるし、なんていうか、ビジネスのこと言ってないから、日本人ビジネスのことはあんまり話さない人が多い。勉強のこと言うよ。はい。こっちの方がやっぱり、だからまだ入りがそこから行った方がいいような気がするね。キリッとしてね。で、そこで受け入れてもらったら、いや、こういうのをやってっていう。なんか売り込み聞こえんやん。そうですね。こういう勉強会やってるんで、聞いてませんかみたいな。はい。高原先生も話したけど、まあ、なんていうの、まあ、お話ができる人で、まあ、よかったら何らかの形で、お互いがメリットになるような形で組めたら、組んでやっていきましょうよっていう話を聞いたと。はい。ああいうのウリの人と、そういえば、みんなら面白いなと思いよったがよ。医療機器発表機器の。言ってたように、あれやね、エコーとかね、さ、その時にさ、一生懸命さ、動画撮影してさ、はい。とにかくそれとに撮影だけとメルマガ書いて俺その辺送ったら、はい。僕はもう一緒に撮影しようと思って撮影してたけど、いろいろ問題があって、はい。僕がマイクをつけ忘れとったりとか、マイクに挿したのは、マイクの電源をオンにせんかったらどうなるか知っちゅう。いや、全く入らない。もう不安で。もう終わっちゅうや。何でも、うわーって終わったと思って。取り直しやと思って、取り直したら、なんか最近ちょっとよくわからないけど、どういう設定の状況かわからないけど。16日、木曜日。
ピンボケ。ピンボケ。 2週間目。もう、ボケ中はめっちゃ。もう、これ、最悪やんなと思って。もうどうにもならんと思って、もう、これはもう、今日はもう、ダメだと思って。いや、人がね、誰もおらん。入国審査終わりました。中入っていただくと、中もガラガラです。すみません。今からマニラ、フィリピンに向けて出発していきます。飛行機に乗り込んでいきます。楽しみです。そうね、結局はどうやって入国するかやろ。まだまださ、まだまだ、この時に海外行って喋んじゃんよね。どういう動画を撮ったら注目を集めれるのかな。イミグレーションのフィリピンに行ってる人とかおるんだけど、めっちゃチャンネル登録者増えちまって、やっぱり1000人ちょっと前だったけど、もう急に5000人ぐらいになって、珍しいんです人数も少なかったらすぐ、外に出ることができて、このなんか続けたって、使ってきます。ビールが熱いぞ。メロメロ。ご利用からの車に帰ってきてもらいました。今から、車を降りた。乗ってもらいます。帰ってきた。はい、こんにちは。久しぶり。
いい感じです。いい感じ、ありがとうございます。また遊びに行きます。はい。ブトブトさんが。さあ、2022年春から4月5月ということで、本日入国が決定のもので完全統一を皆さんのそうですね、地震に変えるこういう本で動画ですけど、今日のあれはですね、日本入国の準備から出国入国、そして日本に入った隔離期間までの全てをトータルでカバーをしてくださったよう進んでないかそういったことでですね、あります。ビザの話は、あと準備かなり年にならないで、あとね、今日はこちらの流れ以外のケーススタディで、ちょっと気になるコメントでいただきます。このあたりが、個別に入国を開くと、なってしまうのか、それぞれの展開なんていうケースで、皆さん、チームケースを過去形をなんか、ないね。ブトブトフィリピン。どんなふうになっているかあります。こういうことって大切に日本を緊急ことがありましたら、個別にそれぞれ動画の記録をしていますので、特に皆さん、実際に思ったところはですね、重点的にもっと知りたいよということがあれば、概要欄にそれぞれの動画、リンクを貼っております。情報の取捨選択ということで、もう全部を見たいとフィリピンでの失敗。フィリピンで失敗した話。あっこ社長。なんかマイクが。一番最初に始まった事業の時に経験した失敗を簡単に6個ぐらいに分けて話していきます。私はですね、2017年にフィリピンに越しまして、一番最初にデザート屋さんだったんですよ。のニュースっていうのが日本でめちゃくちゃ多かったんですけど、パウダーかき氷みたいなものです。日本でも結構一時期流行ってたと思うんですけど、食感がね、日本の屋台で出るようなかき氷じゃなくてね、パウダーがすごく柔らかくて食べやすくて、でミルクの味がするすごく美味しいかき氷なんですけど、専用の機械を使ってそのパウダーかき氷を出すっていうことと、日本の原宿クレープってすごく世界的に有名だから、当時クレープもあんまりフィリピンなかったので、クレープも一緒にということで、その2つのラインナップでね、デザートさんを出ました。ぶち当たった問題1から6みたいな感じでちょっと言っていきます。まずね、一番最初、問題その1、輸入できない。かき氷の機械を購入して、それを輸入するっていうプロセスが最初にあったんですけど、フィリピンでお願いした方が、全然その輸入知識がなかったんですよね。大丈夫って言ってたんだけれども、蓋を開けてみたら全然準備ができてなくて、っていうから分かってるもんだと勝手に思ってて、それでね、任せたらね、踏み染まっちゃってて感じで、結局、そのペナルティみたいなものを払って、それでようやく輸入ができたっていうところですね。
何かを輸入するときっていうのは、各国いろんなその条件があるんですけれども、まず気をつけないといけないのは、輸入をするときは、輸入に慣れている業者さんをしっかり選定するということです。自社で輸入をするっていうのは一つ手なんですけど、それにはすごくいろんなライセンスが必要になってくるので、かなり時間がかかります。なので、一番最初に輸入をしなきゃビジネスが始まらないモデルを何かやられるのであれば、ちゃんとした輸入業者さんを選定するっていうのが大事なことです。すごく当たり前なんですけど、海外に出ると、そういう当たり前のことができない状況に陥りますので、気をつけてください。問題その2が、テナントの問題ですね。私たちの場合はですね、フィリピンにいらっしゃった日系の会社が運営するフードコート内にスペースを借りたんですよ。一番最初はやっぱフィリピン、自分自身が詳しくないし、しっかり分かっている方にお願いした方がリスクが少ないだろうということで、それからさんに頼んだんですけれども、機械を入れて、かき氷とこれを作りますってなったときに、電気のね、容量が大丈夫ですって言われてたのに、全然大丈夫じゃなくて、かき氷機を全然買った瞬間、かき氷機潰れたんですよ。ありえない。だから、そのかき氷機に対して電気の容量が出てなかったんですよ。で、それを最初にこのアンペアなんですけど大丈夫ですか確認をして、大丈夫ですって言ってもらってたにもかかわらず、大丈夫じゃなかったっていう。運営されていた日系の会社さんっていうのは、フィリピンのローカルの会社からリースをして、サブリースをしている状態なので、別に工事会社でも何でもないわけですよ。結局は、そのローカルの会社さん、元の会社の、メンテナンス部門とかテクニカル部門の人たちがいて、その人たちがしっかり電圧なりなんだよね、確認しているかっていうことを私が確認しなくちゃいけなかったんですけど、私は日系の会社さんが OK って言ってたから OK だと思って、そのままゴーしちゃう。それで機械作りました。最悪ですよね。これでもちろん修繕費もかかりましたし、そこで分のお金がかかりました。で、そのテナント問題の続きで失敗した問題3番目が、家賃問題ですね。日系の会社さんを通してスペースを借りていたので、元のローカルの会社、いわゆるデベロッパーですね。デベロッパーが出している価格の2倍で一応借りてたんです。っていうのが後になって分かったんですけど、最初の契約が決まったっていうから分からないじゃないですか。もちろんサブリースなので、ローカルの価格より高いのは当たり前なんですけど、まさか家賃が2倍になっているっていうのはちょっと想定外だったんですよ。結構きついですよね、家賃2倍って。ということで、それは後々分かったし、最初に自分が徹底して確認しなかったミスですから、結局それは、会社のマネジメントの問題だということで、フィリピンで借りられる場合は、本当にその会話が正しいのか、チェックしてください。基本的に誰かが習慣に入ったり、会話にサービスしている物件っていうのは、もちろんですけど、上乗せされていて、その上乗せ金額が適正価格なのかというところまで確認されています。4番目は、人の採用ですね。私の場合は採用がですね、フェイスブック、フィリピンフェイスブック採用多いんですけど、フェイスブックと、あとウォークインに行って、そのまま店に履歴になってくる新しい店がオープンするってなった時に、ハイヤリングって出しておけば、店に履歴そのまま持ってくるので、最初はね、その人材会社とか何も通さずに、直接雇用で採用していました。で、最初にトレーニング期間を2週間ぐらい持ってたのかな、2週間ぐらい持ってて、でそれで、まあ大丈夫だろうという子は、使用期間に入って、で、使用期間に入ったから、正社員になっていって、そうしてたんですけども、何の最初はですね、人は入れ替わりだしたら、どんどんいなくなるし、フィリピンの人たちが時間にルーズ、時間にルーズが別なので、時間通りに来ると、
思っちゃいけないんですけど、最初は分からないので、日本と同じような厳しい感じで最初は対応してたんですけど、それもね、あといろんな対応の仕方があると分かってきたんですけど、それが当たり前だという大前提を持った上で、どのように指導していくかっていうことをしっかりやらなきゃいけなかったんですけど、ずっとその目標から店を開けられないじゃなくていう、正当なんですけど、それをそのまますると、私たちは強くなっていけないんですよ。みたいなことが発生したりして、最初は本当に人が全部入れ替わってました。もう本当に最初はそうでした。で、皆さんのこの新しい技術で、始められるということで、始めてくださると思います。これは原因ですけれども、2つその解決法があると思っていて、1つは、最初から人材派遣会社にかなりスクリーニングしていた。ただ、そのスクリーニングのレベルも、そこに人材会社の基準によって設けられているので、自分が欲しいと思った人材が確実に来るとは限らないんですね。まあ、でも一応そのスクリーニングをまず第三者を挟んでしてもらうということは一つの解決策だと思います。ここはトレーニング期間をしっかり設ける。面接の時とかだとみんないいこと言うから、すごいいいじゃんみたいな、履歴書もすごく綺麗だし、ちゃんと確認までしてとか取っちゃうと、全然仕事できないみたいなこと結構いたりするんですよ。なので、最初の場合は、1ヶ月間のトレーニング期間を設けて、テストをして、実技でどれぐらいできているかを見て、その部署で働いている他のスタッフたちの知見を全部吸い上げて、どういう選択をしているかとか、ここは苦手だけど、空調省があるとかいうところを、最初の1ヶ月間にとにかくね、知るようにしています。それは私自身がね。最初のスタッフとかっていうのは、マネージャーに最初にスクリーニングをしてもらって、その後私が確認するみたいなステップを。今日は9時からミーティング？そうですね、今日は9時からですね。次は失敗その5、許認可問題です。事業を始めるにはいろんな許認可が必要になるんですけれども、外国で
新たに事業を始めるときに必要な許認可をすべて取るっていうことは、なかなか複雑だったりするわけですよ。で、私の場合は、会社の許認可に関しては、フィリピン人のパートナーにお願いしました。で、店舗の許認可に関しては、フードコートを運営していた日系の会社さんが、フードコートとしての許認可をすでに取っているということで、完全にお任せ状態にしていたんですけれども、後々分かったのが、フードコートで取った許認可を更新していなかったということですね。おそらくですけれども、初年度は取っておられたんだと思うんですけど、それを更新していなかったがために、2年目に関しては各テナントが各自で許認可を取らなければいけない状態になっていたんですよ。でも、途中でね、その日系の会社さん、いなくなっちゃったんですよ。で、デベロッパーと直契約になったんですけれども、そこの引き継ぎがうまくいっていなかったもので、各テナントが取らなければいけない許認可に関しては情報が来ていなかったんですね。なので、私たちの店舗をしばらくの間、許認可なしで運営してたんですよ。で、ある時ね、確か、10年ぐらいだったかな、市役所だったか、10年だったか、ちょっと忘れたんですけど、法律に取られて、許認可ないようになった。言われてくださいってそういうことがありまして、そういうせなきゃいけないのは、フィリピンで小売店、レストランをされるときは、本当の許認可とともに、小売りの許認可が必要であって、その小売りの許認可を取るためには、バランガイメーガーに DIR って言って、3ステップぐらい大きく分けて3ステップぐらいあるんですけど、そこを1個ずつしっかり取っていかないといけないですということです。で、自分一人でやろうと思うとかなり大変な仕事になりますので、そこに強いエージェントさんに頼む、もしくは、その許認可を取った経験があるアドミニスタッフを雇うということをしっかりされるお勧めします。しっかりだったこと、6番目。これはデザート屋さんの価格設定、ターゲット設定が良くなかったですね。フィリピンで売れているデザートっていうのは、安いか高いかだと思っているんですよね。で私たちはね、どっちかというと、その間ぐらい行っちゃったんですよ。で、ローカルの方は買えるだろう。で、富裕層の人も安いって言って買えるところをターゲティングしたんですけど、デザートに関しては、それはダメだったなと思ってます。っていうのも、フィリピンで、マクドナルドとかドリフとかのファーストフード店のいわゆるソフトクリームサンデーみたいなのって30ペソ台とかで買えるんですよ。65円とか70円ぐらい。で、結構ボリュームのあるアイスクリームとか買えるんですけど、一方で、流行ってる、BGC とか、マカティのね、グリーンベルトとかっていう、いわゆるハイエンド向けのデザート屋さんのアイスだとかジェラートとかっていうのは、平均で150ペソとか180ペソとかしてくるわけですよ。で、知名度が低い、安くもない、高くもない、微妙なそのラインのところに対して、お金を使いたいっていう、ものではなかったんだろうなと、今思ってます。デザートがね。私が出してたのはね、80ペソとか90ペソぐらいのかき氷だったりとか、クレープ100ペソぐらいかな。で出してたんですけど、多分中途半端だったんだと思うんですよ。いわゆるマス層にも刺さらないし、高いからね。富裕層にも刺さらない。で、結局、そのお店は閉めてしまったんですよね。フィリピンのそのマス層に関しては、デザートにそこまでお金をかけないんですよ。なぜかっていうと、同じぐらいの値段を払うんだったら、それこそ私がやってるね、トモちゃんラーメンっていうラーメンがあるんですけど、お腹がいっぱいになるラーメンにお金を払うんですよ。デザートにはそのお金を払わないっていうのがマス層で、逆に富裕層になってくると、金額がどうというよりは、本当に、知名度があるとか、場所柄とかね、自分がよく行く場所にあるとか、そういうところを重視してくるっていうのがあるので、わざわざ自分たちにとってそこそこリーズナブルなアイスクリームを食べに、自分たちが住んでいない土地までは行かないわけですよ。っていうので、ターゲティングができていなかったな
ですね。そんな感じで、一番最初のそのブランドのデザート屋さんっていうのは、味は美味しかったんですけど、ターゲティングとか、もろもろのその問題がありまして、縮小して、で、ラーメン屋さんに特化したっていうのがポイントです。はい、という感じで、一応その BGC で流行っているジェラート屋さんに、行ってきたので、こういうところが流行向けに流行ってるんですよっていう参考までに。はい、本日はですね、BGC に来ております。いつも、週末のお決まりパターンで、サッカーの後には子供が大好きなデラート屋さんに行くんですけれども、こちら。おい、お疲れ様です。ジェラティーモカフェっていう BGC にあるんですよ。ハイストリート。このデラートはとても美味しいです。日本人が国村伝説をっていうのをやりたいんや。どうせ行くんならば。何向けですか？子供にもフィリピンで富裕層。富裕層的に。はい。つなげる人なんで。左からワンステップずつ次に進んで韓国の人。そういうのを想像できそう。あ、できる。行くんならばいろんな意味を込めていきたい。知り合いのフィリピン人からの紹介。そうだね。まあ、そういうのをぜひやりたい。うわぁ、開けたらめちゃめちゃ臭いんですよ。早く閉めましょう。借りてから宮坂雑見議長です。さて今回はですね、少し前の動画でお送りしましたイオレスの最新情報の動画で質問をね、いただきましたので、そちらをね、ちょっとお答えしていこうかと思います。質問の部分だけ読ませていただきますと、ちょっと疑問に思いましたのが、あの水槽で6日間もかかるので、川ではきれいな水にはならないのではないかと思いました。もっとハイパワーなものはないんですかという質問だったんですけどね。確かにね、皆さんそう思うと思います。この容器で6日もかかるんであれば、ね、もっと別のない量のある川だったら、もう何年もかかるんじゃないか。そういうふうに思われるかと思います。思ってます。ところが、実はそうではないんです。今からご説明することを聞いていただけると、イメージがつくかなと思いますので、ちょっと絵を見ながら説明していきたいと思います。はい、これはですね、上田空が下がって水を表した絵になります。で、このハンドルの色をしているのが汚染水だと思ってください。そしてこのカラフルな色をしているのが酸素を使って汚染をどんどんと分解していくバクテリアになります。そして、この青と白の少し艶な顔をしているのがあまり良くないバクテリアやばい菌などだと思ってください。はい、ここでイオレスを動かします。で、イオレスから出た特別な水はですね、この汚染水の中に広がっていきます。そうするとですね、このカラフルな酸素を使うバクテリアが元気になって、このばい菌分断をどんどんと減らしていきます。そして酸素を使うバクテリアをどんどんと増殖を始めて活発に水をきれいにしていきます。
はい、よりきれいになりますね。つまり、イオレスから出た水で刺激を受けて、バクテリアが増えていくわけなんですけども、もともとのバクテリアの量に比例して増えていきますので、小さいところでは小さいなりに、大きいところは大きいなりに数がおりますので、それが増えていくということになります。そして、その増えた数だけ水をきれいにする能力が増えるということですね。そうなんです。汚染水の量というよりは、バクテリアの量の方が重要なんです。当然ですね、バクテリアが増えるのには一定数の時間がかかりますので、それは小さいところでも大きいところでも同じなんですね。その増えて成長しての期間というのは大体決まっておりますので、倍々じゃないですけど、例えば1000万人とかやっていくので、その時間というのは狭いところでも広いところでも同じ。なので、これで6日間ということは、もっと全然広い池でも6日間である程度のものがきれいになっていくということなんですね。あとはですね、そこの汚染の度合いによるというところですね。例えば、もうね、長年もののヘドロが蓄積しているようなところだと、その辺は時間がかかるでしょうし、ただ、水の部分だけはきれいになっていきますので、そこからじっくりとヘドロの部分をきれいにしていくというような作用になっていったと思います。もちろんね、途中でヘドロを取ってしまうという作業をしてくれると一番簡単ではありますけども、つまり、イオレスはですね、水をきれいにするというよりは、その水の中の環境を良くしていって、その結果、水がきれいになっていくっていうことなんです。なんとなくイメージができましたでしょうか。では次に行ってみたいと思います。次はですね、質問というかですね、酸素に特別な効果を加えるところの科学的な説明とかがネットで調べても見つけられませんでしたというところなんですね。はい、わかります。確かに前回のお話ししたイオン化している酸素を水に溶け込まして送り込ませているときに特別な効果を加えているという部分だと思うんですけども、この特別な効果というのは一応企業秘密になっておりましてですね、開発者の方からもそこの部分は触れないでとおっしゃってました。ただですね、このイオン化酸素を溶け込ませた水というのだけでも十分な効果を発揮しますので、それに対してこの特別な効果その人と今日ちょうどミーティングする。マジですか。海面活性剤の分解なんかを促進する効果があるんですけども、価格を決めないと。これぐらいの値段で。という部分で捉えていただければと思います。でもメインはですね、まイオン化した酸素をホテル代、込ませて、ライト代、ということです。すべて含めて、ピロレスにはとてつもない量これで正当化できるっていう熱量世代が搭載されている。高いですよ。なんでね、この機会だとアメリカの環境保護庁の10万円。あじゃないこうじゃないいろんな試験をされて、あその上で50,000ペソ。正式な技術を使った装置ということに、5万ペソ。最後3つ目なんですけども、イオレスを使って陸上養殖5万ペソの事例があれば、了解してほしいです。はい。今までですね、2カ所ほど陸上養殖場の試験を行ったんですけども、いや、それどう、その金額どう、10円で10万円。おるんじゃないですかね。それじゃないと本当にね、なんていうか、継続が不可能。すごいやろ見られたんですね。2件目と出会った利益ぐらいやんか。小さい魚の子供の魚の量ですね。めちゃめちゃ増えた。これぐらいに並ぶの偉いわね。見ると分かるんですけども、この大きくも形によって泳ぎ回るんですよ。人間でもそうだと思うんですけども、もし、なんとか、ドメスティックとなるようにしようと思いますよね。魚も同じでですね、やっぱり水中に溶岩酸素が少ないとなったら、息苦しく感じます。そうすると、おとなしくして、少しずつ息をするようになってしまうんですね。そうなると、魚は動かないので、お腹もつかない。そうすると、餌もあまり食べない。で、成長しない。その悪循環になっちゃうんですね。そこでですね、このイオレスでイオン化酸素を流し込むことによって、魚には、ね、十分な酸素が届きますので、そうすると勝手に泳ぐようになり、餌を食べるようになり、でしっかりと卵を産むようになる。そしてその卵もですね、ちゃんと孵化するいい卵になるということなんですね。
そして酸素はね、そのバクテリアも元気にしてさ、水の何のことを分解してきれいにしてさっきの技術のフィリピンチャンネルだけど、水の浄化ビジネスやるよ。きっとそうじゃなくて。あ、本当何の話になるよ。ちょっと微妙なの。アキラ先輩、新しい動画できるかもしれないけど、僕のやつに出てこなかった。他のやつ見すぎて僕が。やっぱりそうだ。移住希望者にコンドミニアム探してみたいんで。マニアから失礼いたします。日本から月曜日でしたっけ、月曜日の夜でしたっけ、マニアにいらっしゃったお名前は聞きますけども、K さんでよろしいですか、K さんですね。お部屋をマニアで探していらっしゃるということで、ちょっとお手伝いをさせてもらいました。ありがとうございます。ありがとうございます。ほら、徐々に日本人が。今日はですね、経済研究所に参加いただいているメンバーさんにですね、お部屋話にお付き合いをさせていただいております。それもそうやけど、つながっちゅうき、レガスキビレッジこの人に会うこともできる。コンドミニアムの38平米ですか。アキラ先輩。アキラ先輩、送ってくるんですよ。本当ですか。ここに内見にフィリピン経済研究所のメッセージが来た瞬間登録して、お願いよろしくお願いします。でも、わかりました。メッセージ書いてきてる。行くんで、なんかこういうしませんかって言ったら、おー、いいじゃないですか。今度、新しい人が多くていただければ、ご紹介されますので、言ってみてください。はい。このコンドミニアムで、場所がまずいいですね。レガスビレッジっていう、非常におしゃれで、知らなくて静かな場所にあります。実は、こういう向こう側がグリーンベルトっていう、YouTube 出てきて。アキラ先輩。より水しみるチャンネルはなぜか、フィリピンプレイチャンネルになっていくわ。フィリピンプレイのメンバーさんが、ここで、なれるということで、今回、を紹介しました。はい、僕がどのところからね、ご提案をご紹介させていただきます。コスモで撮った動画あれやんか。あれどうやって使ったらいいかよくわからなくてさ、テーマがあって撮れるわけじゃないですか。安心して。学んでるあたりを朝からうろうろ。どうしようと思って、発行もできずに、ある程度編集だけ覚えてしまって。例えばこんなにしたりとか、このプレストリーとか、散歩したっていうことでしたね。そうだ、散歩したもんだ。リゾート評価した方がいいとか、いろいろあると思うんですけど、自然かなと、よくわからないなと思ったら、ぜひ見てください。快適なお家にしたいと思うんですけど、うちの場合は、実際に内見にもできますので、ストール、ストールなんで、コンドミニアムになるストールがあったりして、好きなものですよね、このジムがあります。ランニングマシーンに、バーベルに、それからこれなんだろう、あんま詳しくないんですけど、一通りマシーンが揃っているジムなんじゃないでしょうか。サウナあるの？いつ本になるんですか？ああ、面白いですね。自分でそれを使っていいんだ。あ、すごいね。いいですね。あ、本当だ。そんなのあるんですか？なんかさ、サウナあるんですけど、ちょっと電源入るんですけど、サウナあるんだ。すげえこんな感じで、お部屋を見ていただいて、今回、番宣第1号ということで、K さんの方から、コンドミニアムに紹介をしてくれないかという
本当に第一号です。いただきます。月曜日に夜いらっしゃって、その夜に物件のリストをお渡ししたんです。はい、そうですね。経済画面でお見せするんですけど、この辺リートル東京に近いけど、これはブリングベルに近いけど、ショッピングモールに近いけど、見しましょうか。これはもうでかい方に向こう側だから、こうなんじゃないかまあ、動画わからないからね。そしたら、次の朝のちょっとね、輸血チャンネルのやつでも撮りたいなっていうのもあって、若干何があるし、最近ついてあるの1個だけなんですよ。そうですね。YouTube のことで考えたとしたら、解剖学実習するよっていう振りで、振りね、前段階で、YMC の動画として使える。フィリピンに来ました。無実施設、解剖研修やる施設の内見に来てますと。っていう、もう要は解剖学実習のプロモーションもいきなりプロ始まるっていう感じの、このビデオ。本当ね、ジャパニーズチャンネルのね、やつ。3つね、全然視点が違うわけね。どうやったら、YMC のはまあ想像するわね。これはまあ、もう、OK として。ジャパニーズチャンネルはフィリピンの方がどうやったら喜んでもらえるんだね。どうしたらいいんでしょうね。どうしたらいいのね。フィリピン人となんか交流をするとか。あ、それか。合わないといけない人がおるき、その方と会って、酒でも飲んでみるか。そんな感じですね。まあ、この辺いいとこでしょ。まあまあ、すごいですね。フィリピン的な感性の住宅で、なんだろう、それこそ、お上品な話ですよ。あ、そうや、今日、洗うよ、洗濯物は。あ、それだけのホツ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 とうるさくない程度になる。バキじゃないですね。商店街空間の問題をこれから僕がいい感じになって、そこで向こう側はまず巨大ショッピングモールがバスが僕の住んで、それから僕の住んで、広島のケースには日本で自営の仕事をしてなくて、まあ、そろそろもう少し日本語で仕事ができるもんだ。そうですね、日本語でやりました。話聞いたんだけど、社員が頑張ってる人って知らない。ああ、ちょっと入ってから。あ、これ、どうか言っとったんだ。トラブルがあって、社長、来てください、どこにですか人は。何が言わなきゃいけないです。そういう状態来たら、まあでも時代ですよ。経営者の方まあ、なんか参考されたらいいと思います。もしくは、あってコンサルしてほしいぐらいで、リモートで拠点に住まれるので、家賃的には、6万円だから、国内の人間が、そういうのはないことがあります。
それはどんなふうにするかは、どこかありますけど、すみません、僕もなんか、ケイさんとの打ち合わせのミーティングに何回もして、2、3分かわしたら僕からももうなんか近々こっちに、来月からこっちにいらっしゃって、どんなふうに過ごされることって、これというか、微妙でね、そうですね、そういうことでやって、趣味は趣味で、自転車仲間ができるんですよ、僕もありがたい。はい。ルールとかロードがここに来るんですよ。じゃあ、やっと完成したというか、引っ越しで分解して、年末にね、そうですね、分解して、引っ越してそのままで、起業しますとか言っても、またさらにそのままになって、1ヶ月以上の間、僕、全部腹回りついちゃうけど、やってみるといいですか、ビジネスな守りジャイアントの人じゃない、ジャイアントになってきて、ダイビングと、ダイビングは僕は知らないですけど、いいっていう話ですよ。いつからやってますか？もっと取ったのが10年ちょっとですね。じゃあまあ、こういったのって割といいですから始めてる。問題ないですか？なんか頭痛いとか。まあ、その辺は気をつけます。解放学にしてなかった。割り切りのことで、より難しいのやつも、まあ、そうだとして。大きいスポーツって、そういうこともある。無理したね。でもね、難しい。でもまあ、気をつければ大丈夫。いろいろ喋って伝えるとこだけど伝えるように切り取って使うか。僕が聞くのは民道と、割とバスで行く根性あれば何でもいい。言語分けたらもう言語も違うっていう。何回どれもせないかんだって。結構大変な感じで。たった5分取るのが15分になるから。やっぱり、初めは、どうですか、経済見られて。まあ、多分、フィリピンで一番その、物価上昇なんかは激しいエリアですよ、1ヶ月間。どんなにしか、レストランとかカフェとかしに行ったけど、日本と変わらないかもしれないですね。なくなっちゃいましたよね。ちょっとこの1ヶ月ですけども。一番まだ長いですね。コストなんかは結構ね、近くなってるね、周りとも次に助かるのが家賃ですよね。家賃と、まあ、そうですね。今のそうですね。基本的にだから、どっち考えると青山の住みはね、思うんですけど、そういうと家賃をまあ、またコンドミニアムで取り付けでセキュリティやってるところに、同じやつも。一応プールがあって、警備員がいて、受付のお姉さんがいて、そういう物件が、まあ、15万から今回お住まいになられるの2万円ぐらい。そこだけが唯一助かるところと、やっぱり、理由がない、これでしょう。ダイビングも一年中できますんで。そうですね。なかなかあったかいのが体につく。ちょうど体悪くしたんで、あ、そうですか。運動があまり体調良くなくて、アルコールもなくて、それで体調どうですか？こう1週間、3日目、6日目ぐらい。寒いとこから来たのか、全然お腹空かないんですね。お腹空かない、テレビ見たらお腹空かないのかな、あんまり。調子は調子もいいですね。いいですか？大丈夫？お腹痛くなったりしないですか？いや、それいつもなるんで、それは持ってたんですけど、一回もないです。今回大丈夫だったんですか？日本から来て疲れてる時にフィリピン料理にチャレンジしたりするとまだ痛くなってるんですけど、今回大丈夫ですね。この辺はね、そんな悪いものはすごいもんで。いいですね。すごい街ですね。いい感じの街でしょう。意外とフィリピンってこうなんですけど、まあ、ゴミだめのイメージは世界中でフィリピンみたいにあるんですけど、まあ、こんな場所もある。言い過ぎかもしれないけど、まあ、行っちゃえばそのぐらい。ちょっと持って言えばそのぐらいの感じですか。ショッピングモール、グリーンベルトまあ、あそこはなかなかおしゃれで、おしゃれですね。子供屋さんも全部街が綺麗ですね。そうですね。まあ、フィリピンじゃないんですけど。フィリピンっぽいところは、まあ、その2、300メートル離れれば全然あるんで、味わってくださいっていう感じで。自分もこういうところ住む、横浜もちろんそっちに住むけど、
この気持ち。まあそうだな。一緒に行こうって言ったら全部怖がってくれて、なんか